俳優の松平健、72とお笑いタレントのコロッケ、65が、東京、明治座で同日に開幕した舞台公演、松平健×コロッケ45周年特別公演の公開舞台及び取材会に出席し、長年第一線で活躍してきた二人ならではの深みと温かさ、そして笑いに満ちたコメントで会場をくるみ込んだ。本公演は、コロッケの芸能生活45周年という大きな節目を記念して企画された特別な舞台であり、第1部では松平健の代表作として国民的な人気を誇る時代劇、暴れん坊将軍の世界観を舞台化し、第2部では、マツケンサンバをはじめとする華やかでエネルギッシュな音楽ショー、マツケンコロッケのゴールデンパラダイスが展開されるという演劇と音楽ショーの2部構成で観客を楽しませる内容となっている。取材会で松平は、すごく良い作品になったんじゃないかなと思いますと手応えを語り、暴れん坊将軍、パートではコロッケが登場し、随所にお笑いの要素を織り交ぜながら、舞台ならではのライブ感あふれる楽しい場面を数多く演じていることを明かした。さらに、千秋楽まで元気に頑張りたいと座長としての責任感と意気込みをにじませ、長丁場となる公演への覚悟を語った。一方のコロッケも、一つの番組を見ているようなものですよねと本公演の構成の魅力を表現し、暴れん坊将軍に出るのは夢のまた夢でしたと長年の憧れが今回の舞台で実現した喜びを率直に語った。自らの役割については、自分なりに一生懸命挑んでおりますと真剣な姿勢を示しつつ、ショーでも自分の時間をいただいていて、45周年の集大成を見せられるよう頑張りたいと、記念公演にかける思いを力強く語った。さらにコロッケは松平の人柄についても触れ、裏ではお茶目な部分があったり、表では見せない顔があります。と親しみを込めて紹介し、座長が優しいと、その空気がそのまんま座組の空気になっていきますからと、松平の包容力が舞台全体の雰囲気を明るくし、チームワークを高めていることを強調した。一緒にできて縁起が良いです。これからも勝手にお邪魔すると思うので、よろしくお願いしますとユーモアたっぷりに語り、会場の笑いを誘った。舞台初日を迎えるまでの舞台裏についても話題は及び、松平は、セリフも覚えないといけないので、今年はあんまり休んでいないですねと稽古に追われる日々を振り返り、稽古期間も少なかったんですよ。焦って初日を迎えましたが、なんとか形になってよかったなと思っておりますと安堵の表情を見せた。コロッケも正月どころじゃないですよと苦笑しながら、セリフ覚えたり、やらなきゃいけないことが多すぎて。おとといまでセリフ忘れてましたからと舞台ならではの緊張感を明かし、久本雅美さんがいると、あんたの番だよって本番で言われますからねと、共演者とのエピソードを交えて会場を和ませた。芸能生活45周年という大きな節目についてコロッケは、芸能界は45周年以上の方がまだまだ多いのでと謙虚な姿勢を崩さず、レギュラー番組もヒット曲もないのに、人のヒット曲で、モノマネで生きていますからねと自重気味に語りながらも、皆さんにあやかってここまで来させていただいたと、これまで支えてきた周囲への感謝の思いを言葉にした。また、自身のモノマネ人生については、申し訳ないですっていう人生がまだ伸びるよう、できるだけ本人に合わないようにと冗談を交えつつ、野口五郎さんとか、岩崎宏美さんはメル友なので大丈夫ですと独特の笑いのセンスで取材陣を沸かせた。さらに、モノマネで満足したことないんです。不満の連続でと、常に向上心を持ち続けてきた姿勢を明かし、満足したと思ったらまた新しい不満が出てくるので、繰り返しやっているうちに45年経ったなと思いますと、長い芸能人生を振り返った。今年が馬年であることにちなんだ抱負については、コロッケは生まれ変わるということで生きたいと思いますと語り、新たな挑戦への意欲を示すとともに、来ていただいて後悔させない公演になっていると思いますので、ぜひ足を運んでくださいと観客へ熱いメッセージを送った。松平健とコロッケという、日本のエンターテインメント界を長年支えてきた二人が共演する本公演は、
時代劇の迫力と安心感、そして笑いと音楽が融合した豪華なステージとして、多くの観客に夢と元気を届ける特別な舞台となっており、その集大成とも言える内容は、世代を超えて楽しめる公演として大きな注目を集めている。